皆様に、本年最後となる30回目のメッセージを申し上げます。新年を迎えるにあたり、また皆様これから忘年会と終わりと思いますが、私いつもお酒という言葉を聞くと思い出す言葉がいろいろあります。一つは、白玉の歯に染み通る秋の夜の酒は静かに飲むべかりけに。そしてこれはある ビールのコマーシャルですが、男は黙って丸々ビール、そして一人酒とか手酌酒とかいう演歌もございました。どうも日本のお酒の文化は乾杯、そして献杯をし合うと、俺の杯受けられねえのかというのもありましたが、今はそういう文化も廃れております。酒は静かに飲むべかりきりが、どうも古来からの日本のお酒の飲み方のようでございます。今までいろんな生活スタイルがございました。しかし新型コロナウイルスの感染症がここまでに広がりますと、今まで よかれと思ってた生活スタイルも、まさに新しい生活スタイルに、ニューノーマルの生活スタイルに見直していかなければ、ウィズコロナすらできなくなります。どうか日頃の社交の場の在り方、ご家庭における家族との付き合いの方、友達との交際もですね、なんだ水臭いじゃないかと言われるかもしれません。あるいは親子なのに、あるいは兄弟なのにという言葉が交わされることがあるかもしれませんが、しかしこれは親子だからこそ、兄弟だからこそ、親友だからこそ、お互いに感染しない、させないための新しいナショナルミニマムとマナーと思って、この暮れも、そしてまた新年のお休み期間も過ごしていただければと存じます。さて、全国の新型コロナウイルスの新規感染者数は依然として過去最多の水準が続いており、また海外では感染力が高い変異種が猛威を振るい始めていることから、国は引き続き最大限の警戒を呼びかけております。連日の報道の通り、県内においても感染拡大の勢いがとどまりません。県内の今月の感染者数は24日判明分までで343件となり、11月の月間感染者数113件を大きく上回っております。このうち今月の感染者数は、本市の感染者数でございますが、35件で県全体の10分の1でございます。人口の割合で考えれば低いようにも見えますが、年末にかけてクラスターには至らないまでも、小規模な感染集団がいくつか発生するなど、感染者数が増加してきており、引き続き警戒をしなければならない状況でございます。いくつかの症例を見ますとですね、ずっとその陽性判断を受けるまでは、何の症状もなく、ある日、ある方と濃厚接触をしたために、一夜にして感染されたと思わざるを得ないケースもございます。そうしたことから、やはり感染リスクが高まる5つの場面というのは、常にお忘れなく、さまざまな場面において思い出して生活いただければと存じます。で、最近の特徴的な傾向を申し上げますと、市外で確認された感染者の濃厚接触者と認定された方ばかりでなく、接触した知人が感染者となったため、ご自身から保健所にご相談され、検査を結果陽性が判明した方、さらには市外の赴任先や就学先のアパート等で発熱など風邪かなと思われるような症状が発生し、市内の実家に戻ってきてから検査を受けたら陽性だという方、そして移動中や移動先で
感染を拡大させるという可能性があるなと思われた時代もございました。このような状況を踏まえ、改めて皆様にお願いいたします。マスク着用、手洗い、換気の感染予防を徹底しましょう。マスクにもですね、ぜひ慣れていただきたいと思います。私もマスクをしたまま、お話をしたり、あるいは皆様に話をするときに、果たしてきちっと音声が明確に聞き取れていただいているかなと、不安になるときもあります。これはもう練習であります。マスクをしたまま、いかに聞く方に、明確に聞こえるように練習してまいりましょう。それから感染リスクが高まる5つの場面をもう一度ご確認いただき、リスクを避ける行動をとってください。これは後ほど画面でよく映ります。帰省や旅行等の移動はできる限りお控えください。私事になりますが、私の一族についても、東京からの移動については、残念ながら我慢しようということで、お互いにスマホで、映像を送り合っております。やむを得ず移動される場合も、症状がないか、あるか、よく確かめられまして、ちょっとおかしいなという場合には、すぐに医療機関を訪れ、診断を受けてください。そして、ご家族や友人や知人との年末年始の楽しい思い出が、せっかくの楽しい思い出が台無しにならないよう、お互いにお声かけください。また、前回も申し上げましたが、年末年始は医療機関も救急救命体制に入ります。県内では新型コロナ感染患者の急増によりまして、入院病床が逼迫し、12月20日には病床確保体制が4段階中、上から2番目の緊急度となります、フェーズ3に移行しました。これ以上、新型コロナ感染による入院患者が増えますと、交通事故等で重症となられた方や、心疾患、脳疾患などで、救を要する方の命が助けられなくなる事態も生じかねません。医療崩壊にもつながりかねない深刻な状態にございます。必要な方が避けることができる我々は、できるだけ必要な救急医療が、を要する方の診療が妨げないように、一人一人の行動の積み重ねにより、感染リスクを減らしてまいりましょう。結びに、年内最後のメッセージにあたって一言申し上げます。3月の市内最初の感染確認から、まさに最前線で懸命に私たちの生命と健康を守るため、ご尽力いただいた医療保険関係者の皆様、エッセンシャルワーカーの皆様と共に、改めて心からの感謝を申し上げます。また、さまざまな行事等で自粛され、感染予防の徹底など、利他的な行動にご協力いただいております市民事業者の皆様にも厚く御礼を申し上げます。緊急事態宣言が発せられた際には、ステイホーム、ご自宅にとどまっていただいて、人と人との接触機会の低減等により、そしてまたニューノーマルにより感染を大幅に抑制できましたが、感染拡大防止と社会経済活動を両立させるため、人と物の交流が活発化して、さらに気温が下がり、乾燥する季節を迎えたことによりまして、残念ながら現下の感染状況は大変厳しいものとなっております。国内でもようやくワクチン接種に向けた準備が進められておりますが、接種時期につきましては、医療従事者が2月下旬、高齢者が3月からの見通しとなっております。それ以外の方への接種までは相当の実期間を要します。どうか引き続き、ご自身の身とご家族の健康を守るため、感染予防対策の徹底をお願いいたします。市におきましては、仕事始め式、成人式などの行事を極力人との接触や密集を減らすため、オンライン開催とさせていただくことになりました。もう皆様方、すでに大学、あるいは学校の授業において、あるいは
リモートワークにおいて、さまざまオンライン勤務、オンライン学習の経験をされております。そうした経験をですね、この成人式等においても、新たな経験として身につけていただければ幸いでございます。不特定多数の人の出入りが多いお店や施設におかれましても、換気とともに消毒の徹底も重ねてお願いいたします。飲食店や宿泊、旅行業者等の皆様をはじめ、事業者の皆様におかれましては、長期間にわたり大変なご苦労があったことと拝察いたします。これからも長く続きます。国、県、市の支援策がございます。申し込み期限があるものもございますので、ご確認の上、ご活用いただきますよう、改めてご案内申し上げます。自分一人くらい、このくらいという気の緩みが、大きなクラスターや感染拡大につながりかねません。ウィズコロナ時代に適した行動変容によりまして、お互い注意喚起し合いながら、自助共助公助で、この厳しい状況を乗り越えてまいりましょう。新しい年が皆様にとりまして、皆様のご家族にとりまして、安心と希望に満ちたより良い一年となりますようご懸念申し上げ、私からのメッセージといたします。ぜひこの皆様へのメッセージが、今回で今年最後になりますように、もう一度年内にまた31回目のメッセージを送ることがなくて済むように、どうぞ良い年末をお過ごしください。令和2年12月25日、郡山市長品川雅人、ご清聴ありがとうございました。